トコベリー、昨日、15日、ついに結婚、パクシネ&ダビチラ豪華芸能人も多数出席、祝い歌わき。ボムス、写真イコールはやんだるエンターテインメント男女デュオのロコベリーが15日に結婚した。15日、ロコベリーのメンバーであるコナン、39、本名アンヨ、ミン、とロコ、33、本名をジオン、ワール教会で結婚式を行った。二人は2014年にグループを結成して活動を始め、やがて恋人関係に発展した。その後、一年間の熱愛を経て夫婦として結ばれたのである。結婚式の祝歌は歌手キム・ボムスが歌い、招待客には女優のパクシネやイソンギヨン、ダビチ、歌手ペクチヨン、作詞家キム・イナラが出席して、会場を盛り上げたという。写真イコールパクシネインスタグラム女優パクシネは本日、16日。自身のインスタグラムに、世界中の誰よりも美しかった今日。実子が結婚するかのように、胸がジンとした今日。いつも変わらず、天使のようで愛らしい私のおじんじん、ロコのあだ名。本当に祝福する、おめでとう。愛してるハート、という文章と共に写真を掲載した。写真でパクシネは、ロコとコナンの間で顔をひょっこり出している。また、ロコと二人きりで撮った超接近ショットも公開した。写真イコールパクシネインスタグラムダビチのカンミンギヨンも、自身のインスタグラムに、兄さんが結婚した日。おめでとう。美しく善良で綺麗な夫婦、という書き込みとともに結婚式の写真を公開した。ロコベリーは2014年に1ストーンミニアルバム、ファーストラブ、でデビューし、人気ドラマ、と、ケビー君がくれた愛しい日々チルダ、太陽の末裔、大丈夫、愛だ、などの OST、劇中歌、に参加している。イソンギヨン、ロコベリーの二人の結婚を祝福、生まれて初めてブーケを受け取り、幸せ、ロコベリーのコナン&ロコ、グループ内で結婚へ、1年前。から交際していた、グループ内結婚、ロコベリー、ウェディング写真公開、キム・ボムスの新曲は二人のラブストーリー写真イコールカンミンギヨンインスタグラム。